バイト先で美味しいハンバーグ屋さんを教えてもらったので、天馬くんを誘ってみます。園芸の雑誌を読んでたらハートの盆栽が紹介されてた。あいつにあげたら喜ぶかな。天馬、誕生日おめでとう。今日も昼は学食集合な。みんなお前のこと祝いたがってるよ。天馬おめ、なんだ全然大学楽しそうでよかった。勉強も分かる範囲なら教えてあげるよ。へいらっしゃい、ヨーヨー釣りはいかがね。天馬は特別に10回分無料に敷いてあげるよ。天馬おめでとう。大学でも英語で苦しんでいるのはかわいそうだけど、頼られるのは嬉しいよ。今年は役者としてさらに一段階上を目指すつもりだ。監督も見守っててくれ。天馬の誕生日、特に何も言うことないかな。なんて冗談に決まってるでしょ。おめでとう天馬くん。お誕生日おめでとう。私もこうやって直接伝えられて幸せだなって思うよ。バイト先で三角コーンゲット。ひまわり柄にアレンジして天馬にあげるんだ。てんてんが誕生日祝われてると俺も嬉しくなっちゃうな。俺の愛も受け取って。天馬さんお待たせ。何って毎年恒例のキャッチボールの時間だよ。ほら行こう行こう。天馬おめ、たまにはゲーセン入り浸りとかどうよ。普段はあんま行く時間ねえだろ。天馬への贈り物、いろいろ考えても結局芝居になっちまうな。天馬なら喜んでくれるのか。おめでとう天ちゃん。今日はどこ寄り道する。俺っちおすすめの寄り道ポイントはね。天馬おめでとう。陽台での生活はどうだ。なんて聞くまでもなく楽しめてるみたいだな。今日は祝うつもりでスメラギの過去作でも見てくか。といっても数が膨大すぎるけどな。おめでとう天馬さん。これうまいから飲んでみ。だろ、実は野菜ジュースなんだぜ。天馬くんからもらったミニ盆栽、元気に育ってるよ。天馬くんのアドバイスのおかげだね。スメラギとはつい芝居の話もしてしまう。これからも俺の話に付き合ってくれたら嬉しい。今回は俺が天馬に義務オブ買ってきた。オレンジ色で綺麗でしょ。一緒に食べよう。天馬くんおめでとう。人参のフルコースで祝いたいところだが、君にはまだ早いかな。天馬、誕生日おめでとう。いつか助手席に乗せてもらえる日を楽しみに待ってるよ。スメラギから盆栽の友を借りて読んだのだが、店に盆栽を飾るのも趣深くいいかもしれないな。